仕事帰りの透過フィッシング。いやー、今夜はですね、チャイルドダディさん親子と一緒に楽しみます。まだタワーもライトがついてない、まだ6時半なんでね、こんな感じですけど、ターゲットは、狙いはランカーシーバスと泳がせ用のアジを釣れたらいいんですけどねって感じです。ほいじゃあ2人が到着するまで魚を寄せときましょうか。いきますせー、スイッチオン、バシーン。あれ、ついてないな。あれ、なんで。なんで。あら、なんで。消えるよ。どうした。え。あら。行ってくれ。あれ、なんで消える。なんで消えるの。あれ、なんで。なぜ消える。ほら、なんでだ。おお、何回かスイッチオンオフ繰り返してたら、とりあえず持ってますね。で、今日はまたバッテリーが減らないよ。まあいいことにしよう。いらっしゃいませ、お待ちしておりました。時間遅れですね。渋滞してて。ああそうですか。全然ちょっと通れなかった。ああやってますよ、生後。今多分大丈夫。ああ大丈夫です。ありますか、生後とか。生後います。やっぱアジを捕まえたら泳がせようかなと思って。あ、そのライト、あ、ちょっとな、やったら明るいなと思ったら、そのライト、ちょっと検討中のライトなんですよ。投資しました。これは高かったですけど、やっぱ全然見えます。ですよね。足元がめちゃめちゃやったら明るいなと思って今。おお、いいね。右側にピント合わせて、ピント合わせるとはっきり奥が見えるようになる。やっぱ明るいですね。こういうとこでやるときはオレンジで、魚影を撮るときは白にして、こう。ああなるほどなるほど。これいいですよ、おすすめです。ですね。いや、実物見て今、あ、やっぱこれかなと思いましたよ。これミッチョさんやりました。これ買った方がいいっすよ。あ、これシーバスですか。あれ、そう一匹生後が食いついてきましたね。ちょっと早速私も見てみます。背伸びたね、また。はい、173になりました。おお、どこまで伸びる。やっぱね、すごいちっちゃいけど多分取れない。あ、どこ行った。僕が竿でチョーンってやったら飛んで動いた。本当、また寄ってくるかな。タチウオがいたんだ。いや、タチウオの子供らしき姿があったんですよ。これはちょっと初めてだぞ。ほらこれタチじゃない、やっぱタチウオ。これね、ここ。どこ行った。どこに行った。ん、消えちゃった。アジ、どこ行った今の。アジに食われないといけない。ね、あの光はタチだべ。タチウオ臭い。初めてだな、これは。またあ、来たぜ。タチウオ、タチだ、やっぱタチの子供だ。ちょっとマジか、初めてだね。いやー、びっくり。赤ん坊だ。おお、写真。いやー、あー、ちょっと鳥肌立ってきた。タチが戻ってきた。最近ずっと見ないって言ってたタチウオの子供が、なんと今、
捕まった。何十年ぶりよこれ。ちょっとタモで、タモングして。マジかよ。本当に何十年ぶりかなんでしょう。何十年、本当。30年以上、30年以上、40年近いって言ってもいいかも。帰ってきたんですね。メチュさん、これさ、うん、これニュース番、ニュースあテレビ局に届けたらこれニュースいくちょっとこれニュースいけすに入れてみようか、うん、弱いからね、たちはね、デリケート、うん、あ、あ、ダメか、どうか頑張ってくれ。うん、お立ちだね、本当に。でも死んで。ああ。うわ、マジか。まあ、けどまだまだ息吹き返すかもしれない。うん。まあ、本当綺麗な本当刀みたいな輝きを放ってる。頼む、うん、来てくれ。おお、びっくり。いいですね。まだ何匹かいましたもんね。うん。待ってきた、待ってきた。あ、おお、本当だ。ガチー。あれたちいるわ。初めて見た。ねえ。あ、こっちにもいる。うん、まだいる？今。おお。まあね、何匹かいるでね、まだね。これがうまく繁殖してまた。うん。あ、たちはだと思ったけど、うん、これも。あ、来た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 。めっちゃ来てる。おお。本当縦になると分かりづらいけど、縦になる。あ、ですね、これね。あれ縦で多いね。うん。立ちいい。これゆっくりすくった方がいいかも。だって光を下げると寄ってくるもんね。近すぎると。ギリギリ光が当たらない。来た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 。これ真下まで、あ、入ってる。お、マジで入った？入ってた。お、入った。ちょっとつけてつけて。すぐつけてみて。あ、生きるね、生きるね、はい、おお、やったぜ。生きてる状態のタチが戻ってきた。鮭が戻ってきたみたいな感じになってるね。ちょっと逃がして、うん、アジが、アジが、あ、やばい、タチオが、お、めっちゃ綺麗。あ、噛んでる、噛んでる。ん、危ない、危ない。何か噛んでる。あ、アジが、アジが釣れた。あ、よかった、生きてる。おお、ちょっと観察するべ、これわら、これがタチ。あ、ちょっと感動。あんなへっぽこな釣り上げ方で釣れるもんなんですね。でも絶対、あ、嬉しいな。リリース、潜るの早。よっしゃ、いいものを見たし、ランカーシーバス。おお、来た。狙っていこう。とりあえず、普段だと、サビキ用のサウナ、右側に置いて。寄ってきました。シラスがこれでもっと集まってきているが、シラス丼もいただきたい。醤油。おお、イカ。この子供がシラスを食べに。魚は寄ってきてるんですけどね。
最近死を終わる生後だった、うん、国際的に死後だったらほっとしてるから気づいたけど、スズキってま食べるときにじーっと見るよね、うん、獲物をこう横目でこうじーって見て、あ、なんかこれ食っちゃダメだったか。シーバスはお二人に任せて味釣って楽しんでます。おお、今めっかに見えたぞ。追ってますね。これはそろそろ始まるんじゃないですか。まずちょっと宣言はしましたけど。おお、ダブルライト強烈ですね。しかし、あー、ちょっとオイラのライトをあの山に当ててみようかな。クワガタが飛んできます。今すごい反応があった。あそこ泳いで行ってるのカニっぽいよ、あれ。カニがいました。あれあれ、ちょっと向こうに泳いで行ってますけどね。あ、あれあれあれ、カニだ。ね、カニでしょ、あれ。カニっぽいですね、あれ。これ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 。あ、カニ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 。あれ、また寄ってくるんですね。またカニが飛んでますね。お、カニカニカニ近寄ってきたよ。あ、おおおお。うん。かわいいね。見てるから。お、射程圏内に来た。もうちょっと浮いてこないとあれかな。そう、とおろしてごらん。そう、とおろして、お、かかるまで倒せるしかない。入ったか、入ったね、入ったね。ガザミゲット。やったぜ。やりました。どれどれ。おぉ。あぶねえ。いででででって言わねえけん。挟まれたら泣くことになるからね、ガザミは。腰が引けてるけど大丈夫？おぉ。あと一目盛り。お、来た。オイラはアジー、アジこれをさっきでかいの逃がしてたからな。これはリリースだ。ああ、なかなかリリースね。石ガニ。国内で挟む力第2。おお。下手すればコステする。マジで。危ねえな。ちょっと自分で。新種来ました。あ、ほんとに。あ、メバル。おお、いいサイズ。おめでとうございます。見つけサイズ。バル来ました。新しい魚種です、ね。春に釣れるはずで、何でしょう、メバル。季節外れの魚のメバル。たくさん釣っております。食べてた。おお。こんだ味。イエイ。めっちゃ重い。今いい感じで引き込んだけど伸ばれたよね。今けど持ってってましたよね。でしたね。うわ、ライトが切れたタイミングで。すげえいいタイミングで。いや、だけどこれね、魚がかかってたらなお良かったんですけどね。ああ終了です。いやー、参った。ちょくちょくここは来てるんでですね、ぜひまた声をかけていただきたい。はい、もちろんもちろん。
またみんなとね楽しみたいですね、シャンタさんとかついちゃんママたちとか、ちょっと息子はもう帰り取り憑かれてなんかもうってことで、おお追ってるね追ってるね、あなんだなんだこれ、カニカニこっちにも来たよ、ちっちゃいけどってことで今日はこれまでです。なんていう名前のカニだべ。うわ、誰か知ってる人いたらコメントください。